新所沢行きが8両編成で参ります。黄色い線の内側でお待ちください。まもなく2番ホーム急行本川越行きが10両編成で参ります。黄色い線の内側でお待ちください。まもなく2番ホーム急行本川越行きが10両編成で参ります。黄色い線の内側でお待ちください。